こんにちは、もとこです。本日ご紹介する作品はこちらのポコポコのスマホバッグをご紹介したいと思います。でこちらですね、先日ご紹介したポコポコバッグと同じ編み方を使って編んでみました。ちょうど入れるとスマホ iPhone の一番大きいプロマックスのサイズがちょうどピタッと入るぐらいのサイズ感になっています。で、糸は前回のバッグはコットンニートっていう太い糸を使ったんですけど、今回コットンニート S というちょっと細めの気持ち細めの柔らかい方のコットンで編んでちょっと柔らかめに作ってみました。ちょっとね、前回のバッグが10玉使うので、さすがに10玉はウェーっとなった方もいらっしゃるかなと思ったんですが、ちょっとこちらの編み方編んでみたいけど、サクッと編みたいなって方におすすめのバッグです。ちなみにこちらはコットンニートで1玉で完成します。で、バッグの底をこう編んで、そこからもうほんとぐるぐるバッグの本体を編んだら、このストラップですね。ストラップ作り目をしてそのままこう折り返して細編みで編んで結ぶってだけのすっごい簡単な作りのバッグになってます。ほんとね、多分手が慣れてる方はもう1日かからず編めるんじゃないかなと思ってます。ぜひぜひ、すっごい可愛いので編んでみてください。こんな感じ持つと。こんな感じでね、こうやって持ってみると可愛いかなと思います。ぜひぜひ編んでみてください。はい。それでは編み始める前に概要欄に、糸の詳細だったり何玉使ったとか、あと針何号使ったとか書いてあるので、もしよかったら見てみてください。で、あとは、オンラインストアの情報ですね。編み図の販売をしているので、こちらの編み図も販売しているので、そちらの URL も記載します。あと SNS だったりとかも記載しているので、もしよかったら見てみて、フォローもしていただけると嬉しいです。それでは、早速、編んでいくぞ。本日はこちらの糸を使って編んでいきます。ゲイトピエロさんのコットンニートの S ですね。コットンニートという太番手の糸のちょっと細いバージョンの糸です。お色は32番のこのベイビーピンクのような綺麗な春に合いそうなピンク色で編んでいきます。そして使用するかぎ針はこちらの6号針を使用します。まずは作り目からしていきます。作り目は鎖編みで21目です。糸の下に針を置いてくるっと回して糸をかけて輪に通します。ここから鎖編みを21目編みます。針に糸をかけて輪に通す。針に糸をかけて輪に通す。3、4、5、6、7、こんな風に21目編んでいきます。作り目が21目編み終わりました。そしたらまずは1段目から編んでいきます。1段目、先ほど編んだ作り目をぐるーっと囲むように編んでいきます。作り目の鎖を半分に割って、まずこの上側ですね、ここまで細編みを編みます。そしたらこの端っこのここの作り目の1目目ですね、ここに細編みを1目編んだら、そこから先はこの半分作り目が、半分余ってると思うんですね。鎖に針を割り入れているので1本残ってるので、その1本を拾いながら細編みを編んでいって、最後この一番最初に編んだ細編み、ここの頭の鎖に針を入れて引き抜き編みをして閉じます。それでは1段目を編んでいきます。まず立ち上がりを鎖編み1目編みます。そしたら作り目の21目目、ここに針をこんな風に割り入れます。この輪になってるこの鎖の1本とこの裏山ですね、この後ろにモコモコっとあると思うんです。これが裏山です。鎖1本と裏山をこんな風に拾って針に糸をかけて細編みを編みます。すべての目にこんな風に編み入れていきます。はい、それでは作り目の2目目までですね、この最後1目残して2目目、ここまで編んでいきます。
最後1目残して細編みが編めました。そしたら今度ここに1目めに針を入れて細編みを1目編みます。そしたらここからはこの2目めですね、作り目の2目め以降はこの1本余ってると思うんですね。ここに細編み、こんな風に編み入れていきます。ちなみにこの編み始めの糸も一緒に私は編みくるんでます。なんか編みくるむのが難しいなって方は別に最後にとじ針などで通していっても大丈夫なので、とにかくこの1本は絶対に拾うという、こんな感じですね。拾って編んでいきます。ここまで編めてきました。この作り目の21目めは残している状態ですね。そしたら1目めの細編みの頭の鎖に針を入れて引き抜き編みで閉じます。これで1段目が完成です。それでは2段目は玉編みを編んでいきます。立ち上がり鎖編み3目で立ち上がったら鎖編みを1目編みます。そしたらここの細編みに針を入れて長々編み5目の玉編みを編みます。これはまた後ほど動画の中で説明します。でまた鎖編み1目でまたここに長編みを1目編みます。この鎖編み玉編み鎖編み長編み、この4目で1模様となります。またこの4目を繰り返します。鎖編み玉編み5目、ここ1目飛ばしますね。長編み5目、鎖編み1目飛ばして長編み、これをぐるっと繰り返します。そしてこの図案はこの1段目と2段目をひたすら繰り返して編んでいきます。それでは2段目を編んでいきます。まず立ち上がり鎖編みを3目編みます。そしたらこの今先ほど引き抜き編みをした1目目、ここはこの鎖3目を長編み1目とカウントするので、この鎖3目の台の目となります。なので1目2目飛ばして鎖編みをもう1目編みますね。そしたら長々編みの玉編み5目なので途中までの長々編みを5目まず編みます。針を入れて糸をかけて長編み、そういう途中までですね。でもう一回また針に糸を巻きつけて長、これで2目めです。次が3目目で次が4目目、そして次が5目目。これで途中までの長々編みが5目編めました。で今この針に6本糸がかかってます。これを針に糸でかけて一気に引き抜く。これで玉編みが編めました。そして鎖編み1目を編んで1目飛ばして長編み、これで1つの模様が完成となります。これを繰り返します。鎖1目、そしたら糸を2回かけて1目飛ばして長編み、糸をかけて長編み、糸をかけてはい、そして今1、2、3、4、5、はい、これを一気に引き抜く。この間に入ってる長編みと長々編みはちょっと長いんですね。でこの長さの差があることによってポコッとしたこういう玉編みが飛び出るような仕組みになってます。じゃあ鎖1目1目飛ばして長編み、はい、じゃあこの4目を繰り返してぐるーっと編んでいきます。ぐるっと1周編めました。こんな風にポコポコしています。
そしたら最後鎖編み1目を編んだ状態です。立ち上がりの鎖編み123目目ですね。ここ123目目、ここに針を割り入れて引き抜き編みをして、これで2段目が完成となります。そしたらこの後は基本的に1段目と2段目を繰り返します。一つだけ違うところが、1段目の時は全て針を割り入れて鎖編みに針を割り入れていったのですが、前段が長編みのところは細編みを普通にその頭の長編みの頭の鎖に針を割り入れて編みます。で、鎖編みのところは即ですくいます。で、この玉編みの頭に針を入れて、玉編みの部分を編みます。で、立ち上がり鎖3目の3目目ですね。ここに針を入れて、まずは細編みを編みます。そんな感じでぐるーっと細編み、玉編み、細編み、だんだんに編んでいきます。そしたら3段目編んでいきますね。立ち上がり鎖編み1目、先ほど引き抜き編みをした鎖3目の3目目に針を入れて細編み、鎖編みを即ですくって細編み、そしたら次玉編みの頭、ここですね、針を入れて細編み、次鎖編みは即ですくって細編みと、こんな感じに細編みを編んでいきます。で、玉編みの段は先ほど編んだのと同じようにして編んで、希望の長さになるまで袋状にぐるぐると編んでいきます。16段目まで編み終わりました。はい、そしたら16段目までの段階でだいたいですね、底が9センチ、高さが15センチぐらいになってます。だいたいサイズ的には iPhone の一番大きいサイズを入れるとなんかちょうどいいぐらいかなっていう感じのサイズ感になっています。この高さだったり横幅だったりはご自由に調整してください。横幅はこれ一模様が4目なので、4目ごとに作り目を増やしていただけたら横幅も簡単に増やせると思います。それではここからストラップをつけていきます。ストラップはまず鎖編みで作り目をして、それから細編みを、裏山を拾いながら細編みを編んでいきます。だいたい120センチぐらいあればいいかなと思っているので、まず120センチぐらいの作り目を鎖目でこんな風に編んでいきます。今7号針を使ってます。作り目になる鎖編みは少し緩めに全部細編み編み入れていくので、少し緩めにしたいので7号針を使用しています。約120センチ、180目ほど編みました。そしたらここでまた6号針に戻します。そしたらこの今鎖編みを編んだのですが、この裏を見るとこのポコポコっと山が出てると思うのですが、これが裏山です。なので裏山を拾いながら細編みを編みます。立ち上がり鎖編み1目、この表の鎖の目は拾わずに、この裏山だけを拾って細編みを編んでいきます。こんな感じですね。こんな感じで全部の面に細編みを編み入れていきます。細編みが最後まで編み終わりました。そしたらここですね、ここに針を入れて引き抜き編みをしてキュッと留めます。そしてこの糸をカットして、この糸は内側で見えないように始末します。こんな感じでストラップがつきました。そしたらこの
糸始末をしたら、このストラップを反対側に結びます。ちょうど反対側のこの辺につけようかなと思っています。こんな感じでつけて、キュッと結ぶ。はい、これで完成です。こんな感じですね。近くで見るとこんな風にポコポコした編み図になっているスマホバッグになっています。もうちょっと大きくしてサコッシュなんか作っても可愛いかなと思います。それではサイズです。先ほどもう途中で1回測ったんですが、最後に改めてしっかり測っていきたいと思います。横幅がだいたい10センチ、そうですね、10センチぐらいですね。で、高さは15センチほどになっています。そしてストラップは先ほど作った時に言った通り120センチになっています。重さです。重さは 37g、1玉以内で完成します。いかがだったでしょうか？ポコポコの編み方で編むスマホバッグ。ぜひぜひ編んでみてください。こちら4目で1模様なので、横幅増やして、縦も増やして、ちょっとサコッシュみたいに作ったり、トートバッグみたいに作ったりとか、アレンジもすごく簡単にできると思うので、お好みのサイズ感で作っていただけたらと思います。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。もしよろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。またねー。